僕その試合だけなの、実は試合でもらったのとまともに。こうやって前で見てると、この中で見てるね、この中で見てるから、このここのスクリーンの中は全部ストレートだから、それをただ払ってる。この中で見てれば、こう落としたらこういろいろできる。で、フックは必ず外に出るから、このフレームのフックって切れる。絶対フレームの外を消えたら出せばいいだろ。パンチ見なくても、こうバーンこういう感じ。結構これで僕ね、嘘みたいだけど、これでもらったことないんですよ。この中はストレートしか来ないでしょ。アッパーってね、なんか見えなそうだけど、僕なんかもらったことないんで。絶対下に落ちるし、で全部の見ると結構大変なんですよ。この中ストレートしか来ないから、消えたらこっち出せばいいだけ、出せばいいのに。これはね、意外と楽なんです。みんなやんないからこの距離感でやってるから、この距離感だとやりづらくて、ちょっと上げてやると距離感狂ってるから打てるって勘違いするんです。でもこう閉じればいいだけ、ちょっと閉じる。で、ついでにこう歩きやすいから打ってる。で、これで終わっちゃうとつまんないから、ここからいろいろ仕組みを、各自やると。